お元気ですか、ボクシミです。今日はですね、雪祭りに来ております。早速ね、永雪堂の方をご案内したいと思います。これ、ね、大通り会場だけでございますのでね、ご了承願います。それでは早速ね、行きたいと思います。こちらはあのアイドルマスターでございます。とても可愛いキャラクターがいます。あんまりよくわからないんですけどね、興味のある方はぜひね見てると思います。では次行きたいと思います。こちらがね、あの行きますビジョンのイラストでございます。でこうなっております。こちらはね、とある未来の雪の街というねアートでございます。これがね、こちらの雪道はね、誰かさんに似てますよね。誰かさんはご想像にお任せいたします。ラブ&ピース、なかなかね北海道らしい雪道でございます。こちらは蝶の蝶を大切にという作品でございます。皆様もね、蝶をね大切にしてくださいね。こちらの作品はねえねえお母さんでございます。皆様もねお母さんを大切にしましょうね。こちらは、カビゴンでございます。こちらはカビゴンでございます。つやつやと眠っております。私もね仕事なんかほったらかしって寝たいと思います。そんなこと言ったらね怒られますけどね。こちらはジグダでございますね。ジグダ雪を知るというテーマでございますね。可愛いですね。こちらはね不死身の男三条でございます。なんかねなんかスーパーひとしく人形をねかっこよくしたような感じのね雪道でございます。こちらはねあの北海道コンサドーレ札幌のマスコットのドーレ君でございますね。今季はねなんとか上位をね目指していきたいと思ってほしいです。なんとですねあの雪のモアイもねいたんですね。以後省略でございます。このお城はねなかなかねすごいクオリティが高くてね私は個人的に好きでございます。こちらはブルーアーカイブでございます。なかなかね綺麗でしょ。なかなかね、はい、次行きたいと思います。ちょっと詳しいことは分かりませんけどね。こちらがねあのゴールデンカムイでございます。ちょっとその下がねちょっとお客さんがいるのでねちょっと上空目線でね撮影してます。ちょっと私ねゴールデンカムイがちょっとわからないんですけどね、なんか映画も出るみたいなので、ね、もしかしたらあの見に行きたいなと思っております。こういうね馬の雪道もございます。今年はね久しぶり競馬でもやろうかなと思います。こちらはねゼロから始まるなんか異世界の生活っていうやつですよね。こちらはダンジョン飯でございます。
こちらがあのラキスタというね、鉄道でございます。最近買った私はこういうことはないと思いますけどね。はい、こちらくまモンでございます。決して HTB のくんたくんではございませんのでご安心ください。で北海道の人じゃないと分かんないと思いますけどね。これはね、すごい陸作だと思います。でノコギリもね、まだ残ってるのでね、これでまだ未完成だと思いますが、すごいね、もう作品でございます。キチちゃんもですね、50周年なんですね。ということはキチちゃんは本当だったら50歳になっていることなんでしょうかね。ね、私よりも年上でございます。で最後にこの F ビレッジの、銅像でございます、ね、新庄監督も笑顔で笑顔で登場しております。ちょっと滑舌が、ね、悪いですが申し訳ございません。以上です。雪まつりの、ね、動画を終わりたいと思います。一部ですけどね、楽しめたら、幸いでございます。ぜひね、来年はね、ぜひ札幌行きますに来てください。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。